打開を安定させる方法教えます。はい、どうもこんにちは、リオラです。皆さん打開好きですか？おそらく好きって人はいないと思います。僕もです。なんなら嫌いな人の方が多いと思います。なぜ嫌いかというと、難しいからですね。打開って難しいですよね。敵が潜伏してたり、味方が勝手に突っ込んで死んだり、ただそういうのも含めて皆さんが打開が苦手な理由は打開の仕方を知らないからです。だからこの動画を見てんねんって話なんですけど、というわけで今回の動画では打開の成功率が爆上がりする方法を初心者の方にもわかるように超わかりやすく解説していこうと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。で、まずそもそも打開って何って人のために簡単に説明すると、ガチエリアを想像してほしいんですが、敵にエリアを確保されて今からエリアを取り返しに行くぞーっていうのが打開だと思ってもらえばいいです。はい。で、この場合打開完了の定義はエリアを確保したらではなくて、エリアを確保してなおかつ周りの塗り状況等もこちらが取れたらということにします。今回の動画では前半で打開が失敗する原因、後半で打開を成功させる方法を話していこうと思います。というわけで、まず打開を成功させるためになぜ打開が失敗してしまうのかについて話していこうかなと思います。打開が失敗する理由は大きく分けて2つあります。一つが自分が死んでしまう、もう一つが味方が死んでしまう。この二つですね、共通してるのがどちらもですが入って人数が不利になってるということです。つまり3対4になってるということですね。はい。でも簡単に説明すると、ボブサップが4対4の喧嘩をするんですけど、一人来れなくなってしまって3対4になりました。じゃあ絶対に3人側が負けますよねって、そういうことです。はい。ガチマッチは多少の実力差はあれど基本的には同じ腕前帯なので、人数不利で勝つのは難しいです。ではいかにしてこの人数不利を作らないようにするかです。まず簡単な方が一つ目の失敗原因である自分がデスしてしまう、これを直しましょう。初心者とか打開が下手くそな人に多いのが、周りを見ずに敵の潜伏とかも警戒せずに、前線とか見えた敵に突っ込んでやられてしまう。スペシャルが自分だけ溜まったからといって焦って味方を待たずに突っ込んでやられてしまうなどですね。はい。なぜこういうことが起きるかというと、周りがしっかり見えてないからです。なので打開の時はまず周りを見て、敵がどこにいるのか、どこなら安全にスペシャルを貯められるのか、どこに潜伏すればキルが取れそうかとかを考えながらデスしないことを意識しましょう。そうすることによって打開で死ぬことが格段に減っても打開の失敗率が下がります。では次にもう一つの原因、味方が死んでしまい打開が失敗する、これに関しては解決法が2つあります。1つは味方が死んだからといって自分も突っ込んでデスしない。よくあるのが打開の時に味方が突っ込んで死んで自分も突っ込んで死んじゃう。これによって負の連鎖が起きてノックアウト負けしてしまうってことですね。はい。味方が死んだからといってあなたも死ぬ必要は全くないので、味方が死んでしまったら耐えましょう。復活してくるまで潜伏でキルを狙ったりとか、スペシャルを貯めてしっかり待ちましょう。次に2つ目、これは初心者の人には少し難しいかもしれないんですけど、味方が詰めてるならその味方をおとりにしてキルを取るということです。はい。これは後で話す打開を成功させる方法でもあるのですが、味方のボブサップが突っ込んで敵のボブサップと対面するということは、味方の横についていけばその敵のボブサップを横から倒せるという考えです。はい。これはしっかりと味方の動きを把握してないと難しいですが、これができるようになると打開で失敗することがほぼなくなります。ただし気をつけないといけないのが、カバーをするとさらにそこに敵のカバーが来る可能性があります。なのでこれをするときは他のボブサップに警戒しながら一つの対面をできるだけ早く短期決戦で終わらせることが大切ということです。これを味方をカバーするというのですが、これで味方のカバーが成功すれば4対3になって人数有利を作ることができるということです。ということで、ここからは打開を成功させる方法について話していきます。打開の成功のキーを握るのが1キルです。はい。打開時に1キルを取って人数有利を作ることが成功への大きな一歩なのですが、その1キルを取るのがすごく難しいんですね。その1キルを取りに行って焦って死ぬ人が多くて失敗しやすいんですが、その1キルを取る方法が失敗と同じで大きく分けて2つあります。1つが自分がキルを取る、もう1つが味方がキルを取るです。さっきの逆ですね。先ほどと同じように1つ目から話していきます。自分がキルを取る、
これに関してはやり方があります。一つがバレないように横から回り込んでキルを取る。これは一人で行います。つまり味方のカバーがないので敵の位置関係や潜伏などを警戒しながら行わないといけません。しかもキルを取った後集まってくる敵にやられないようにする必要があるので少し難しいです。できるだけ壁やブロックなど敵を倒した後すぐ隠れられる場所で待ち構えて倒すというイメージが一番いいかなと思います。二つ目が先ほど話した味方のカバーです。味方が突っ込んだり対面を始めたところに横からカバーしに行ったりとか、一つ目で話したようにあらかじめ前線で潜伏しておいて味方が戦い始めるのを待ってそこをカバーするなどですね。はい。で、一つ目の自分でキルを取る方法と違って近くにいる味方がカバーしてくれたりとか敵が味方に集中してたりするのでキルが取りやすいです。自分がキルを取る場合はこの二つ目の方法の方がおすすめかなと思います。ここで重要になってくるのがスペシャルの存在です。例えばジェットパック、本来ならばメインウェポンで行かないといけないところを空から味方のカバーができることによって安定したカバーができたりとか被弾を抑えたりできます。他にもイカスフィアはキルを狙いに行って危険を感じたら吐くことによって爆発してキルを取れたりとか下がれば安全に下がることができる保険として機能します。ミサイルは敵の位置が分かって敵が下がったりとか雨降らしで敵をどかしたりとか自分たちがキルを入れるためにかなり貢献してくれるので、スペシャルはしっかりと貯めることをおすすめします。ただしこれも過去の動画で話したんですが、スペシャルを貯めることに集中しすぎて味方が前に詰めてるのにそれをほったらかしていつまでもチンタラと自陣でスペシャルを貯めるっていうのはやめましょう。それで味方が死んだら何死んでんねんと怒る人いるんですけど、それはあなたが勝手にスペシャルを貯めて味方のカバーを放棄したからということになります。自分の味方がスペシャルを貯めてるからといって待ってくれるっていう保証はどこにもないので、味方が詰めたらしっかりカバーしに行くようにしましょう。ではもう一つの味方がキルを取る、これに関しては少し運要素が絡んでくるんですが、たまたま味方がキルを取ってくれたりしたタイミングでしっかりね自分も前に出て人数入りを活かしたりとか、上手い人はそれこそね味方がキルを取ってくれるのを待つんじゃなくて味方にキルを取らせる動きをします。はい。これにはもちろんやり方があって、自分自身がおとりになって敵の注目を自分に集めるということです。はい。そうすることによって味方が横からキルを入れてくれるということですね。どうやってヘイトを集めるかというと、味方とは違う方向から攻めて顔を出してインクを飛ばしてこっちにいるよってアピールをするんですね。はい。だからまあこの時絶対に2人以上のヘイトを集めることと絶対にデスをしないことっていうのが条件です。なのでこれは少し難しいので初心者の人にはあまりおすすめはしません。敵の武器とか自分の武器とかの相性を理解して生存できるような上級者とか中級者以上の方にはおすすめかなと思います。でこの時ヘイトを買うことだけに集中してはいけません。ヘイトを買ってるとね味方が横から刺してくれると思うんですけど、味方がカバーしてくれると敵はおそらくそっちの方に向きます。はい。そしたら味方と敵が対面し始めるんですけど、そうなったらしっかりと味方のカバーを横からしましょうってことです。ここまでかなり長く話してきたんですけど、重要なのは失敗する原因を潰すだけではなく、しっかりと成功のキーである1キルを狙うということです。失敗しないようにデスを避け続けてるだけでは、味方任せになってしまうので、自分自身も潜伏や味方のカバーでキルを狙っていくのが大切かなと思います。周りを見ずに突っ込むということだけはやめましょう。で、今回の解説にあったデスを減らす方法とか、スペシャルの使い方、味方のカバーの大切さとかは、概要欄に詳しく解説した動画を貼っておくので、この動画と合わせて見ていただければさらに腕前が上がるかなと思います。というわけで今回は打開の成功率を上げる方法を解説しました。今日話したことを意識してガチマッチすればかなり打開が上手くなるんじゃないかなと思います。この動画が少しでもためになったなと思ったら、ぜひチャンネル登録、高評価、感想をコメントに書いてもらえると嬉しいです。最後にお知らせなのですが、リオラシエイジ皆様のおかげでチャンネル登録者1万人突破することができましたので、視聴者参加型のバラベを開催しようかなと思っております。詳しい参加方法とかルールっていうのは YouTube の僕のコミュニティに記載してるので、よければそこに目を通して参加してみてください。皆さんと楽しく遊べるのをお待ちしてます。次回の動画でお会いしましょう。さらば。ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価、 Twitter のフォローお願いします。では次回の動画でお会いしましょう。さらば。